安全確認作業を行っております。以上の交換方で現在安全確認作業を行っております。各会社線に振り替え乗車の案内、振り替え乗車を行っております。振り替え乗車合わせてご利用ください。お客様には大変ご迷惑をおかけしておりますので申し訳ございません。北川線にご乗車、北川線にご乗車、現在安全確認作業を行っております。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。お詫びいたします。各会社線に振り替え乗車を行っております。合わせてご利用ください。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。各駅停車、阿鼻子駅。異常な音を感じたため、北小金付近の電車安全確認作業を行っております。現場では安全確認作業を行っております。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。現在も運転を見合わせているため、各会社線に振り替え乗車を実施しております。振り替え乗車をご利用のお客様は、駅社員にお申し出ください。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。北小金付近の電車、異常の交換したため、現在安全確認作業を行っております。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。安全確認作業を行っております。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。お詫びいたします。安全確認作業を行っております。各駅停車に対して安全確認作業を行っております。まもなく運転再開の情報が入っております。ご乗車になりましてお待ちください。まもなく運転再開の情報が入っております。ご乗車になりましてお待ちください。お客様には大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。まもなく運転再開です。ご乗車になりましてお待ち願います。まもなく運転再開です。ご乗車になりましてお待ちください。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。大変遅れまして申し訳ございません。お詫びいたします。大変お待たせいたしました。まもなく発車いたします。まもなく運転再開となります。ご乗車になりましてお待ちください。一番それで終わってまいります。閉まる場合ご注意ください。おはようございます。今度の1番線の電車は8時12分発、各駅停車代々木上原行きです。この電車の前1両は女性専用車です。